ジュンとクリスです。はい、ということで今日はですね、おしゃれなディナーだよね。いつもおしゃれ頑張ってるって、もうそれしかやることないから、アンドロだからさ、山だし。だから今日はディナーに連れてってもらえるのか、連れて行くのか、私が。こっちかな？二人で行く。こっち？こっちかな？こっちのパターンね。ダメ？大丈夫だよ。多分そうだと思う。なぜかというと、今日のところって私が自分から予約したから。そう。もう何も許可なしで。サプライズなしで予約入れましたみたいな。誰もディナーで誘ってくれなかったら自分で誘うしかないじゃない？ごめんね、ベイビー。ベイビー、ドレスコードって何？今日の。めちゃくちゃおしゃれなドレスコードです。例えば？最後のサマールック。もうさすがに寒いから、ちょっと無理かな、サマールックは。本当にちょっとさすがに寒いな。最初の秋ルックじゃない？最初の秋ルック、じゃあ最初の秋ルック and love のドレスコードです。そうだよ。だからもうパーカーなんか着てる場合じゃないんだけど。パーカー、私もそうだけど、これ着てる場合じゃないよね。もう着替えなきゃいけないから。もう絶対にもう着替えないといけない。今にはまだ家です。まずこっから着替えたりヘアメイクするじゃない？もうとりあえずもうギリギリです。いつもね。そうね。もう予約いつ何時だった？ 7 時？ 7時半。7時半。じゃあギリギリ。でね、みんなね、今日ね、なんと言い忘れちゃったんだけど、ディナーだけじゃないの。ディナープラスコンサートがあるのね。だから私が予約して自分で招待した自分たちを。ね。ありがとうベイビー。いいえ、ようこそじゃないよ。どういたしまして。ようこそは You are welcome の welcome だよね。それでようこそって言ってるし。ダメだ、頭おかしい人みたいじゃない。ようこそです。ようこそです。だから愛がない服を着ちゃいけないから、このパーカーやめた。でも愛があるね、ここね。愛がたくさんある。3つある。Bless you。やばい、腰痛い。なのでちょっと腰のストレッチしてから行こう。ちょっと待って、腰のストレッチ、メイクもしたいじゃないベイビー。別にいらないんだけど、ギリギリにね支度することが一番輝くんだよ。そう、なんかね、ちょっとだけ遅くなっての方がおしゃれじゃないといつも思ってる。そうだよ、もう焦らずに無駄に焦るのはダメだから。そんな感じの特に山の上でもうゆっくりしかできなくない？そうだね。でも私たちは比較的この山の中で住んでる人たちの中で一番キビキビと動いてる人たちです。そうかもね。とりあえず無駄に焦ることをしない、それを美学として頑張ってるのでね、ビューティーフィロソフィーとして。だからこれからちょっとしていきましょうベイビー、ね。何このクロンボういじゅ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 ちょっと怖くない？この子顔がずっとうるさいです。ベジョン、今日のディナーのテーマは何？パパたちのディナーのテーマは何？はい。ビジョンっていうビジョン答えられなかった。食べる、リラックスする、音楽聴く。イエスでよくできました。クリスの3原則。てかさ、ベイビー、もうさ、私たち遅れてるんだと思うんだけど。結構遅れてる。もうこれがフランス式？日本だったら早いけどさ。そうだけども、そういうなんか習慣になってるじゃない？でもさ、ここフランスじゃないよベイビー。フランスじゃないし。じゃあ私たちってやっぱ国際式？クリス式？皆さんクリス式でございます。僕のせいでしないでください。してないよ、国際式。もう速攻来ましたよ。サラダ。めちゃくちゃチーズ多くない？すごいよね。これシーザーサラダですね。さ、パーメジャーノしか見えない。もう山盛りのてんこ盛りですよね。もうすべてベイビーがディナー選んでくれたの。ね、そう、ベイビートイレ行った時に全部選びました。そうなの。どっちにしろ私たちはですね、全部シェアなので、ラブもシェアする感じで、すべてシェアなので私たち。だから全部いいよみたいなね。そうね。だから2人食べたいもの。
そうです選びました。そうですなので今からみんなですいただきまあ、ていうかさ、リコメンデーションさ、寿司って言ってたじゃん。寿司頼んだ？す。でも出ない。あ、よかったてか、よかったってか、私寿司好きなんだけど、なぜさ、私さ、山の中にいて寿司って感じ。しかも1ヶ月以内に私たち日本に行くんだよね。行きましたけど、だけどなんで寿司？だけどベイちゃんと聞いて、山の上にいるんじゃない？だけど、川たくさんあるじゃない？だから川の中の寿司。いやー、それもいいよね、きっとね。とりあえずいただきまーす。落ちてもいいよ。ツナ乗ってないよ。全部取ったからベイビーがね、パスタ頼んだと思ったらバーガーになりました。で、なんかバーガー普通に一応レストランだからさ、オープンしてくるかと思ったら本当に紙に包んでありますっていう。どういう方？ベイビー。すみません。前頼んだことあるから全然違う形できました。あ、そっか、今日だけね。今日だけはちょっともう紙で。だから手で食べます。いただきます。さっきから私でもベイビーの手で食べてます。ベイビーの手は乾いてて美味しいから全部ベルの手で食べるの。おいしい。芋美味しいね。今は美味しい。山だから。なんかね、クリスマスのプレゼントみたいな。みんなクリスマスのプレゼント。これ何？なんかパンショコラみたいな感じ？買ってみます。ちょっとナイフはシーザーサラダがついてるけど、中身どんな感じですか？何これ？あれ本当にお肉？あれ？皆さん食べ終わりました。食べ終わりまして、めちゃくちゃテーブルを汚しまくった後に、なんてゴージャスなピアノが前の方で演奏されてますね。しかも歌っちゃっているっていうね。すごくない？ちょっとなんで。帰りました。ただいま。ただいま。すごい夜遅くなっちゃったね。めちゃくちゃ遅くなって、何だったベイビー？ベイビーどうだった？ちゃんとみんなに言ってください。すごい楽しかった。シーザーサラダ最高に美味しくて、ツナも美味しくて、ツナも食べましたよね。あんまり食べなかったか覚えてない。ちょっとだけ食べてみて、ベイビーの方が好きかなと思ってた。コンサートも見て、ねえ、すごい良かった、コンサート。すごい優しいピアニストねだったよね。本当に素晴らしかったよね。ロマンチックのデートをしながら、もうそろそろでいようかなとお話し合ったんだけど、何になりました、ベイビー？何もなくて、本当にロマンチックで、やっぱさ、なんかディナー食べた後に、横にさ、ピアノがあって、イーストテーブルがあるじゃん、全然違うよね。食べた後にそこで過ごして、ピアノ聴いてさ、こうやってたまに聴きながら喋るじゃない？そう。おしゃれなんだけど、なんか浄化された感じがして、なんだろう、すごいいいなと思って、びっくり。よかった。よかった。ベイビーね、なんとかなんとかになりました。そう。ピアニストの真後ろで、いきなり後から来たね、ファミリーがいて、ずーっと喋って、しかも大きな声で。そしたら今度は、スピーカーで誰かと喋るみたいな。で、それで続けてずーっと喋ってるから、ピアニストさんめっちゃかわいそう。私がピアニストだったらもしもね、本当にここら辺で喋ってるから真後ろでね、ピアニストの。すっごいやりにくいだろうなと思って。ベイビー、ピアニストだったら多分もう、すごい文句言うね。そう。ちょっと静かにしてもらっていいですか？ちょっとじゃなくて、静かに。シャラ
集中できないみたいな。ってなるかもしれない、ね。そうかもしれない。僕ね、マネージャーとしてね、そうだね。皆さん、って言うかもしれないね。そう。なのでわざわざ私たちは席を移動して、移動したら今度はピアニストさんが前見ると私たちがいるみたいな、もうそこも居づらかったんだけど、しょうがないね。しょうがないね。なんかプライベートコンサートみたいな。そう。プライベートじゃないんですけど、決してうん、すごい良かったです。ありがとうございます。すごい良かった。もう出ようとしたら時に、友達来ました。みんなもう今日ね、超遅いのね、今。夜中過ぎてるんだけど、だいたい1時ぐらいなんだけど、なんでかっていう理由があって、びっくりしたの、ベイビーが。すごいびっくりした顔をしてたの。なんかね、まず、ベイビー、ちゃんといて、ピアニストさんも、音楽ちゃんと聴いたら、最後にすごいサプライズになりますと言ってたんだけど。そう、だからこの音楽をちゃんと聴いてると、音楽の中にサプライズがある、シークレットがあるって言ってたから、よーく聴いてて、すごいよくもうちゃんとなんか本当に。聴いてて、ベイビーを見てたの、私。真面目に聴きました。そしたら、ベイビーを見たら、ベイビーがね、っていう顔をするから、何が起きたのこれ。シークレット見つけたのか、何のサプライズみたいな。ってずーっとやってるから、何なんだろうと思って、びっくりしたんだけど、ベイビー。そう、たまたま友達来ました。みたいで、すごいよね。そう、すごい、こっちびっくりしたし、こっちも、多分ベイビーは初めて会ったんだけど。いや、私はベイビーの顔を見てびっくりしたんだよ。だって、なんか、ピアニストさんがサプライズあるって言ってすごい顔してるから。サプライズだった。本当にサプライズだった。っていう感じでね、ベイビーはね、友達になったっていう。その友達は誰ですか？リザさんです。リザさんは、アンドラで、山の上会って、友達になりました。はい、まず、アンドラ自体山の上です。だから、もっと上行って、ビジョンの散歩しながら、もうちょっと上に行って、リザさんと会って、なんか、すぐ仲良くになって、二人は話しながら、ビジョンいなくなった。だから、二人も、いろんなところを調べて、探してて、ビジョンのこと。まあ、そういうね、もっとコネクション強くなりましたかもね。そこからの友達みたいです。リサさんは、私も初めて会ったんですけど、もう、英語がすごい綺麗すぎちゃって、絶対アクセント的に私アメリカンドラマ見てるからさ、ネットフリックスで。ちょっと違うなと思ったら、イギリスかなと思って、やっぱイギリスの英語だったんだけど、イギリス人と思ったら、イギリス人じゃないってね。じゃないよね。ノルウェー人？すごいびっくりして。だけど、旦那様はイギリス人？そうか。ロンドンで、結構住んだことありますみたい。なんか言ってたよね。そう、でも、めちゃくちゃ面白い方で、いろんなところ住んでみて、みたい。そうだね。ノルウェー人なんだけれども、ロンドンに住んで、その次は、バーガンディ。フランスのリヨンの上、ディジョンとかっていう、私知らないエリア。ベイビーも知らない？知らない。全然二人行ったことないエリア。住んでて、その次は、ペルピニョン。南あるペルピニョン。ペルピニョンに住んでいて、もうペルピニョンはフランスの、本当に最後の街かな、スペインに行く手前の。そう、結構もう、フランスとスペインのミックスみたいね。で、今はアンドラって。そう、もう19年。で、今は68歳のマダムなので、59の時にこっちに来たんだ。じゃあ50歳の時に、19年だから。49 の時に。49、50? 50の時に。わかんない、ちょっと数学。ここに初めて来て、来ったら、次の日アパート買いました。すごいね。だから、直感めっちゃくちゃ面白い方じゃないと思ってて。そう。アクティブだよね。そう。と、好きなところを見つけたら、すぐ買います、みたいな。で、買えるしね。買える。こう動いてるからだろうね。動いてる。ペルピニョン同じことだった。ペルピニョンでバカンスで行って、ペルピニョンに行ったら、バカンスで行って、カフェで、ランチしながら、ここ住みたいかな
みたいっていう話やって、うん、waitress っていう？キャフェの店員さんに聞いたみたいなの、ここいいね。どうやったら、アパートとか、マンションとか買えるのみたいな。そう。そしたら、こういったところあるよって言われたの。そう、なんか友達の友達みたいの、ちょうど売ってるみたいで買いました。ヨーロッパってほんとすごいよね。なんか、相談しないと何も動かないけど、相談すると結構友達とかファミリーとかが強いから、結構紹介してくれたりするんだよね。そう。知らない人でも。全然知らない人。と、まあ今はそういう強くはないんだけど、結構そういう今、20年、30年の前の話じゃない？その時は多分めちゃくちゃ強かった。そういう、なんていうの、家族のコネクションみたい。でもすごいね。で、そこに、何十年か住んで、10年ぐらいフィリピン。10年、でお子さんもいるもんね、2人ね、ね、だから一緒にこうやって移動してたよね。ロンドンとか、フランスのキワのね、そう、ペルピニャンで今アンドラみたいな、アンドラも多分2人だけ来たってことね。そう、2人だけ来た。面白い人で、すごい面白い。68歳なのに本当にね、なんかめちゃくちゃアクティブだって、今日何してたのって言ったら、山登ってきたって言って、昨日は山登ってきて、ずっと山登ってるんですかって思って。そう、もう毎日山に行ってるみたいね。すごいよね。すごいと、いつもはなんかね、そういうアクティブと、もういつももう山の靴を履いてみたい、いつでも行けるみたいってなってる、で、たまたまなんかよく来るんですかって聞いたのを私初めてたんだけど、そしたらね、毎週ね、ここでね、ピアノのコンサートやるの知ってて、で、もしかしたら友達が弾いてるかなと思ってちょっと寄り道できたんだって。そう。それで会ったんだよね。そう、それでやって。そうよね。本当に。山で会った、山の上で会った人なんだけど、すごい人生やっていてね、なんかすごい尊敬するところがあって、すごいありがたいと思う。素敵と思ったね。なんかそういう人ね、アンドラたくさんあるよね。いる、なんかすごいいる。なんかね、外国の方結構多いけどね。そう。そういう人いっぱいいるね。と、リサさんから聞いて、いろんなアンドラのなんかストーリー聞いてて、めちゃくちゃ面白いと思ってたね。なんか20年前のアンドラどうだったみたいとか、本当に何もなかったみたいだけど。本当村っていうか、本当農家しかなくて、もう本当に高い建物とかそういったいろんなものがなかったし、人も少なかったって言ってた、人もいなかったし、だけど外人もいました。もうその時もいまして、だから2人は、9年7年とかというもう住んでて、時で、だからまあいました。多分ね、また山大好きな人だったから、9年7年とか住んでて言って。そう、何が外人が20年前会った時、外人がそういうもう9年7年とか住んでてみたいなので。もうすでに住んでる人がいたって、もう昔から、もっと昔から。もっと昔。はあ、そうなんだね。そう。面白い。めちゃくちゃ面白い。本当に2人だけ外人と思ってたんだけど、たくさんいる。それは思ってなかったよ。もちろんヨーロッパだし。でもそういうスペイン人はたくさんいるって分かってるんだけど、そういうそっちの方、イギリスの方、スカンジナビアとかね。スカンジナビアはあんまり会ってないじゃない？確かに。でもやっぱさ、こうやってなんか、尊敬したな、なんかいいよね、見ててね。こうなりたいなとか、なんか学ばさせてもらったというか、いいエネルギーをもらったみたいな、なんか学んだじゃない？そう、本当にね、なんか、めちゃくちゃ明るいよね。明るい。この直感の大切さも教えてもらったし、なんか聞いてるだけで、すごいな、やっぱ直感っていうのはすごいなと思ったし、そこで無視しちゃダメだなと思ったし、もう周りのことなんか無視して、どんどんこうやってね、突き進んで、すごい尊敬するなって思えるエナジーだったから、すごいなんか、ね、心に来た。ねえ、この方、ベイビー。来ました。と、ベイビーはトイレ行った時に、ちょっと話してて、そういうすごい素敵な生活じゃないという話をしてて、いろんなところずっと移動する。今、オーストラもお家あるし、ノルウェーのフィリピンもあるし、アンドラもあるし、と、アンドラでまた新しいお家買ったみたいね。めちゃくちゃ素敵じゃないって話やって、と、そうだよね、みたいな、60何年ぐらい、そういう
生活のために頑張って、今、そういう生活してるみたいという話だった。めっちゃ素敵じゃない？いや、でも普通にそんなにね、買えないよね。うん、お家があるなんて。そうだけど、まあ本当にそういう生活したかったみたい。ずっと。それがゴールなんだ。いろんなところ、お家あって、いろんなところ、そういう、ずっと移動したい。チョコっていうのがあるといいっていうことですよね。そう、だから、夏になるといつもノルウェーにいるみたい。とかいろんなところ行ってる。冬はここみたい。アンドーラに。また、ペルピニョンはまたいつかいるじゃない？だから、すごいいいなと思ってたよね。なんかそうなりそうな予感ですね。私たちもほら。もう乗っちゃってます。大好き。もう見てます。その景色を見てます。見てますね。そう、見てます。まあそんな感じで、なんか今日は本当に素敵な、本当に心が浄化されるディナーで、ベイビーありがとう。そういうピアノもあるし、そういうね、いい出会いもまたできそうし。素敵な人私。なんか、そうだよ。だから、動くとそういうことが起きるんだ。だと思う。ね、動いたから会えたんだもんね、素敵な人に。ね、やっぱ動かないとダメだね。そうね。動こっか。どんどこ。山で。もう、どこでも、山でも、海でも、どこでも、どんどこ動いちゃえ、みたいな。そうします。この動画がいいなと思いましたら、ぜひグッドボタンお願いします。お願いします。インスタフォローもしてね。YouTube チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回もお会いしましょう。せーの、あちゅー。